は私のお誕生日で皆さんにお祝いしていただきました。え、ラムネもいいんですか？ありがとうございます。リリのお誕生日にラムネは欠かせないのだけど、あの子プレゼントに私が欲しいって。困ったものだわ。まったく、今日はリリさんのお誕生日ですわ。ごちそうは用意してありますし、抜かりはありません。最後はこの私をプレゼントして大成功ですわね。今日はリリさんのお誕生日ですね。補欠合格した仲間ですが、回を重ねるごとにリリさんが目標のリリーに近づいてくれたらなぁと思います。そして記事にするためにも私も頑張りますね。今日はリリの誕生日だな。まあ仲間を祝うのに異存はないが、そのうちまたみんなで祝うんだろう。しょうがないな、まったく。今日はリリの誕生日だな。いいなあ。誕生日はずっとずっと祝っていかないと。そのためにもこれからもみんなで頑張るぞ。今日はリリさんのお誕生日です。こうして苦楽を共にできる仲間がいるというのはいいことですね。盛大にお祝いしましょう。今日はリリのお誕生日、私がお祝いしても喜んでくれるかな。喜んでくれるように気持ちを伝えたいな。今日はリリのお誕生日じゃな。甘いケーキはたんまりと用意してあるぞ。文字通り甘美な一日を楽しむのじゃ。誕生日おめでとう、リリちゃん。私からは取れたてヒュージの標本をあげるわね。